コミットメントって言うんですか、彼に決めたらうまくいくとか言ってるじゃないですか。こんにちは、神戸メンタルサービスの平です。今日もご視聴ありがとうございます。今日のお話は結婚してくれない彼っていうお話ですよね。ご相談たくさんいただきます。いろんな理由がありましてですね、彼はバツイチなんですけど子供がいます。子供のために結婚はできないなってはっきり言ってくれる。例えば不倫中で、いやちょっと子供もいるし別れることはしない、でも君のことを愛してるよって言ってくれる彼。例えば宗教的な理由で君とはちょっと結婚できないんだよとか、あと国際結婚なんかでもですね、うちの国の人と結婚しなきゃいけない、日本人の君とは NG なんだよなんていう話もあったりします。そうすると皆さんは、平さんはコミットメントって言うんですか、彼に決めたらうまくいくとか言ってるじゃないですかっていうご相談をよく相談を受けますけれども、まずですね、皆さんに理解いただきたいのは、結婚とかパートナーシップっていうのは双方の同意がないと成立しないんですよね。で、特にこの結婚ということに関して、彼が明確に君とは結婚できないと言ってるとするならば、あなたは何とかそれを変えようとコントロールするっていうことはコミットメントって言うんじゃなくてコントロールになっちゃうわけですね。そうするとコミットメントという心理学の専門用語を使った、これは一つの執着になるわけです。そうするとまずあなたは、もし彼と結婚したいということがダブルメッセージになってる。だって彼はあなたと結婚はできないって言ってるわけですから、あなたは彼と一緒にいるなら結婚はちょっと諦めた方がいいですよね。でも結婚したいんであれば、あなたは彼を手放さなきゃいけない。でも彼も決めれないのと同じように、あなたも決めれないわけです。そうするとこんな見方をしてみてはどうでしょう。私は結婚したい結婚したいって言いながら、なんで彼を使って結婚を遠ざけるんだろう。またなんで一番結婚できない人を彼に選んじゃったのかっていうことは考えた方がいいですよ。どっかでですね、彼をなんとかコントロールして帰れないかなって思ってるのと同じように、彼もなんとか君が結婚を諦めてくれないかなって同じように戦っている。そしてですね、もしあなたが本当に結婚っていうものを選択するんであれば、明確的に彼は結婚できないって言ってるわけですから、あなたは彼を手放して結婚にコミットメントをする。そうするとですね、必然的に結婚したいあなたは今彼を手放す必要があります。まあ結果的にですね、あのプリティウーマンのように、やっぱり君が忘れられないよっていうことは起こりうるかもしれませんけれども、今彼に執着すればするほど多分彼は逃げていくと思います。そして君にも何度も同じことを言ったけれども、君とは結婚できない、ある意味彼は正直ないい男だと思いますよ。そしてあなたがもし彼を選ぶんであれば、結婚するということを諦める必要があります。でもそこまで一番したいことを諦めて彼を選んだら、結果的に僕を一番愛してくれたのは君かもねっていうことは将来的には手に入るかもしれませんが、かといって一生懸命尽くしたのに結婚できないって文句は言えませんよね。彼は一貫してあなたとは結婚できないって言ってるわけですから、彼を使って傷ついてはいけません。彼っていうのを本当に愛していくと決めるならば、彼の言うことを聞いてあげなきゃいけないし、もしあなたが結婚を選ぶんであれば、本当に残念だったけど彼を手放す必要があります。そしてあなたはそのどちらかを決めるっていう強さがない限り、結果的に彼に執着し、彼に
拒絶されるという未来が待ってることがとても多いわけです。結婚してくれない、彼が決めてくれないって文句を言ってますが、実はあなたも彼を使ってコミットメント、結婚にコミットメントができない、こういう風になってるっていうことですよ。さあ今日のお話お役に立ったら、またグッドボタンよろしくお願いします。またチャンネル登録まだの皆さんはチャンネル登録もよろしくお願いします。今日もご視聴ありがとうございました。こんな世界があったのかとか、本当に心理学って人をこれだけ癒せるのかとか、もうなんで涙がこんなに止まらなくなっちゃうのと、多くの人の人生を変えたヒーリングワークベーシック。こんにちは、神戸メンタルサービスの平でございます。今日は皆さんにヒーリングワークベーシックっていう2日間のワークショップに参加しませんかっていうお誘いです。我々の講座の中で一番人気を誇るヒーリングワーク、値段も高いし、2日間も朝から晩まで何をするの、朝の10時から夕方の6時半まで、12月7、8は平が担当いたしまして、私以外に2人のトレーナー、そして1月11日12日は半額キャンペーンで24,200円、通常 48,400円が半額になるんですね。これは平の担当ではありませんが、何分お安い。皆さんがこんな世界があったのかとか、本当に心理学って人をこれだけ癒せるのかとか、もうなんで涙がこんなに止まらなくなっちゃうのと、多くの人の人生を変えたヒーリングワークベーシック、自分へのご褒美に一度プレゼントしてあげたらどうでしょう。12月7、8は平が直接担当しますので、おすすめですよ。ちょっと半額セールよりも高いけどね。お待ちしてまーす。